楼閣配信です。いつもお世話になってるモンハで参加してます。装備も弱いけど最低限、ギミック理解してればなんとかいけると思います。とりあえず、3時ザコと別タ鬼です。
できません。パーティーメンバーが死亡しました。解毒タイミングが遅れてほぼ壊滅ですね。死亡しました。あとは削るだけなので残ってるみんなが頑張ってくれたら。パーティーメンバーが死亡しました。こうなってしまったら全滅です。使用できません。潔く仕切りで、再度やりましょう。解毒の位置と雑魚位置は、主催によって違いますが大体やることは同じなので簡単です。今回ハケッチって解毒持ってきてないのでハプにポイントいっぱい振ってます。
ああ、解毒タイミングずれてぼっち死亡です。解毒係のコールがかかってすぐ解毒だと周りが気づかず。受けれないので、早めにコールで集まってもらいましょう。パーティーメンバーが死亡しました。友達が接続しました。このままクリアしちゃいますね。解毒受けれないと一発死亡なのでやっぱり解毒剤はケチっちゃダメ。反省。任務枠へ続く。